俺様はですね、ディスコミュージックやファンクミュージックを、取り入れながら俺様にしかできない J-POP を作ろうと楽曲を制作している音楽ユニット。最初は本当にその DAW ってものは使っていたんですけど、本当にレコーダー代わりで自分の弾いたギターを取ってちょっと仮歌を自分で歌ってみるぐらいの使い方だったんですね。でその後に打ち込みっていうものをやるようになって、でその時に出会ったのがナイル・ロジャースっていうギタリストで、ゲットラッキーっていうダフトパンクとナイル・ロジャースがコラボした楽曲があって、それを聴いた時に衝撃を受けて初めて聴く音楽だったので、こういう音楽を自分の音楽にも取り入れたいなっていうところからディスコっていうミュージックを自分なりに解釈して曲に入れていくようになりましたね。ダフトパンクはもちろんジャスティスだったり、僕の好きなブレイクボットっていうアーティストだったり、そういう方たちのその方たちの音楽を初めて聴いた時に、なんか聞いたことないけどいい音が鳴ってるなっていう、結構共通して鳴ってる音があって、これは何なんだろうって言って探っていった結果たどり着いたのがヴィンテージアナログシンセっていう音だったんですね。ヴィンテージシンセ系を使う時はもう基本アートリアで全部使っていますね。初めてこれはムーグっていうシンセの音なんだっていうふうに気づいた時に、よしムーグを買おうと思って調べたんですけど、当時の僕には到底買える額の値段じゃなくて、そこででもどうしてもこの音を曲に入れたいって言って探していった結果見つけたのがアトリアの、僕が購入した当初は V コレクション3でしたけど、本当に飛びついてすぐ買って、もうそれをすぐに鳴らして、あの音が入ってると思って、もうそれからずっと愛用しているようになりましたね。ベースで思い浮かべるのはやっぱりムーグの音なんですよね。ムーグのベースの音っていうのは本当に僕の想像とするアナログシンセサイザーの音で、単体だとこういうちょっとブリッとした感覚の音なんですけど、僕はいつもこれにエレキベースの音を足すんですね。でこのエレキベースとシンセのこの独特の混ざり合いが僕好きで、いつも曲にはこういう風に使っていて、あとは特に好きなのはやっぱりブラスサウンドなんですけど、ブラスはいつもこのプロフェットのモデリングを使ってるんですけど、このディスコでよく聞く音ですよね。この音がすごい好きで、このベースとブラスが合わさった時の音がすごい好きなんです。下はブリッとしていて上はシルキーでっていうことなんですけど、そうなんです。このムーグとプロフェットのブラス、この組み合わせが本当に大好きで、これはもうたくさんの曲で使っていますね。4月24ですね。反逆性ミリオンアーサーのオープニングで使っていただいている楽曲で、もちろんそれにもアトリアのシンセは裏で鳴らしてヴィンテージ感をこう出すっていう意味合いでも使ってるんですけどね。そうですね、今後はまたリリースに向けてたくさんの新曲を作っているところで、また僕らなりのそのディスコっていうところを今追求しているので、そこを追求しながらもまた新たなグルーヴだったり、俺様にしかできないリズム感だったりメロディー感っていうのをやっぱり追求していきたいなと思っていて、そういうところを追求した楽曲っていうのをたくさん作っていって、1曲でも多くリリースしていけたらなと思っています。